皆さん、こんにちは。今回は今日から開始のシミュレーションオーバークロックの使用やとりあえずの攻略などを語っていけたらなと思います。オーバークロックは簡単に言うと通常のシミュレーションに縛り要素を追加していき、縛りの数に応じて報酬を増やすコンテンツ。各週で開催されるコンテンツで、期間中にクリアした最高の縛り数に応じて、報酬がもらえる形のコンテンツなので、毎日攻略する必要はありません。通常のシミュレーションルームの、バフレガシーに設定したスキルは、最初から使えるようになっています。ちなみにレベルが400以上の場合、レベルは400に固定されてしまいますが、最高報酬がもらえるルブ25ならルブ400あれば、十分以上に簡単に消化できるので、このレベル上限についてはフル縛りプレイなどの、高難易度を保持するための措置ですね。バフはそれぞれこんな感じになっており、それぞれのバフの難易度の合計により、報酬及び敵の強さが変わっていきます。そのため最大報酬の25%に近づけながら、なるべく影響の少ないオプションを選ぶ、必要があります。通常プレイで絶対に入れたくないのが、下の表の上から6つですね。とにかく単純に難しすぎる上、ポイントの増加も少なくなっているので、とりあえずこれらは回避しましょう。あとは正直どれを選んでも大差はありませんが、とりあえずおすすめのバフ構成について。ちょくちょく言っていますが、報酬に関してはルブ25で最大となり、それ以上は現状自己満足になっています。全縛りに何かあるかもしれませんが、そこに関しては一朝一夕でクリアできるような、楽な難易度ではなかったので、ちょっとわからないですね。ちなみに難易度が上がるごとに戦闘力も上がり、ルブ25で基準戦闘力が50万程度になりますが、このモードでは戦闘力のデバフがないので、低レベルでも工夫次第でクリアできるような、コンテンツになっているんじゃないかなと。バフ選びのポイントとしては4つです。とりあえず何も考えたくないけど、レベルも十分あるしオート放置でいいや、という方は普通にステータス系のバフと、あとはハード固定で十分25%を狙えるので、とりあえずこれが一番何も考えなくていい、構成になると思います。ステータス系のバフのうち、一番辛いのが、HP35% になるので、勝てない場合は HP バフを他に変えるのが良さそう。変える候補としてはまずは雑魚の追加、編成縛り、あとボス前ステージ追加、この3つになりますね。ボス前ステージに関しては普通にマスター級が、ワンサカ出てくるのであまりおすすめではないです。編成縛りは実質名指しですね。B1 SMG はリターオアボリューム縛りで、B2 AR はブラン縛りになっています。リター禁止はちょっと痛いですが、ティアナが編成であればブラン縛りは、ほぼ意味がないので取り柄ではあります。ちなみにレッドフード B1 編成であれば、両方の縛りを満たすことができますが、時間縛りを入れている場合、3回目のバーストは打てなくなる、ということには注意しておいてください。雑魚の追加は両方とも厄介です。回復雑魚はマスター級なのでかなり硬く、火力が足りない場合はかなり厄介になります。対して自爆雑魚は HP が低いですが、気を抜いていたら一発で落とされます。どちらが低戦力向けかと言われると、ステップ回避ができる自爆雑魚ですが、ちょっと面倒なので2ポイントに、見合っているかと言われれば微妙なところ。最後にハード固定を外した時の時短ですね。レベルが十分でバフもある程度揃っていれば、戦闘力が46万を超えるので、その時はハード固定を外すことで、クイック戦闘による時短も狙うことができます。多分一番手軽に消化する方法としては、ある程度日課の締め越しでバフをため、オーバークロックをクイック戦闘で消化するのが、楽になりそうですかね？ということでシミュレーションのオーバークロックについて、軽く説明するとこんな感じですね。あとは軽く難しい縛りを見ていきます。まずは CT 固定40秒縛りですね。この CT 固定縛り、その名の通り、バーストの CT が40秒になってしまう縛りですが、何より厳しいのが短縮が効かないこと。現在強いと言われているキャラの大半は、ある程度 CT 短縮に依存しているので、それがなくなるということは、そのキャラが軒並み弱体化するということ。CT40 秒なので編成も相応に歪みますし、バフを持っていくとステータスも増えるので、耐久が難しくなることを考えても、3ポイントとは思えないレベルで、厳しい縛りになっています。次が戦闘開始30秒くらいで、なぜか急にマザーホエールが出現する縛り。でかすぎて画面内に入らねえ。
マザーホエールは赤丸攻撃をしてくるのですが、この赤丸が硬いのなんの。失敗すると全体に即死級の攻撃をしてきます。遮蔽貫通ではないのでティアノバリアや、遮蔽物で受けること自体は可能ですが、サンクトに見合っているかと言われたら。ちなみに赤丸攻撃が終わるとマザーホエールは帰ります。次が属性コードが鉄鋼属性となり、ボスが風圧属性以外からの、ダメージが無効になるバフ。現状対ボス火力を考えると、ほとんど黒グレンの絶対バフになりますね。黒グレンのダメージ自体は悪くないのですが、置物モダニアなどの火力を当てにできない、ということを考えても有利行動。ガンガンに積んだ黒グレン以外は、選択するとかなり厳しくなりそうです。あとは20秒ごとに出てくる雑魚が、属性バリアを伴って出現する縛り。これについても先ほどと同様ですね。ということでシミュレーションオーバークロックについては、以上になります。とりあえずルブ50はいずれ狙いたいですが、さすがにシンクロ400のステータスが、大前提となっていそうなので、当分クリアはできないかも。最大報酬のルブ25だけであれば、レベル300くらいあればそこそこ楽に勝て、それ以下のレベルでもバフレガシーをしっかりと、設定していけば勝てる難易度で、勝てないという方はオプションを削ると、そのレートに応じた難易度に緩和されます。結構多いスキル素材を手に入れられるので、とりあえず2週間に一度頑張ってみるのは、いかがでしょうか。ということで今回の動画はここまで、ご視聴いただきありがとうございました。